ざいます。おはようございます。最初にお祈りします。愛する天皇お父様、この6月もお一人お一人を支え守ってくださり、今日こうして共に礼拝ができます恵みをありがとうございます。天皇お父様、この場をあなたがご支配してください。ハレルヤ、語る者聞く者、イエス様、あなたが捉え、あなたが教え導いてくださいますようにお願いいたします。イエス様のお名前でお祈りいたします。アーメン。イエス様の尊い皆で皆さんお一人お一人を祝福します。今日のお証は私のメッセージの前座みたいなメッセージお証が多かったので感謝します。今日もね、こうしてメッセージに立つことができて本当に感謝です。いつもね、ギリギリでもう今回できないから先生頼みますっていうようなそういうところを通りながらでも、不思議と神様が守ってくださって語ることができています。で、先週もね、本当にいろんなことがあったんですね。で、私はもう力がないからもう祈ることしかできないんですよね。で、問題が起きるとそのことのために、一生懸命祈るのですごく時間を取られてしまうんですね。で、何も他のメッセージが考えられないって言ってお手上げ状態になっていました。で、その他にも、いろんな問題が来て心や時間を奪われてしまう、もう本当パニック的な状態になっていたんですね。でもその時に素晴らしい助け舟がやってきたんですね。何だと思いますか？神様が感謝しなさい、感謝しなさい、すべて私の許しの中でのことですという言葉が聞こえてきたんです。そしてね、それを聞いた時にとっても楽になったんです。大変なことがいっぱいあって、そして身動きができなかったんだけども、神様が感謝しなさいって、私の許しの中で起きてるんだよってことを聞かされた時に本当に楽になりました。で、神様ありがとうございます、感謝しますって、この問題を感謝しますって、こんな大変なところを通して主はあなたのご計画をなそうとしておられるんですねって悟ったんですね。で、その問題の中に神様をお招きすることができました。そしてその問題を神様にお委ねすることができたので、その後はとっても楽になったんです。はい、じゃあ今日の御言葉を開いてみましょう。今日は旧約聖書の詩編です。詩編の136編。真ん中辺に詩編がありますね。136編で真ん中辺の976ページ。976ページです。詩編の136。はい、ここはすごいところですね。素晴らしい神様がなしてくださったことについて一つ一つ感謝がなされています。はい、交互に読んでみましょう。一節私が読みますね。二節皆さん読んでくださいね。恵み深い主に感謝せよ、慈しみはとこしえに。神の感謝せよ、主の中の主に感謝せよ、慈しみはとこしえに。英知をもって天を作った方に感謝せよ、慈しみはとこしえに。大地を水の上に広げた方に感謝せよ、慈しみはとこしえに。大きな光を作った方に感謝せよ、慈しみはとこしえに。昼を司る方
感謝せよ。慈しみはとこしえに。夜を司る月と星を作った方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。エジプトの海を打った方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。イスラエルをそこから導き出した方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。力強い手と腕を伸ばして導き出した方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。足の海を二つに分けた方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。イスラエルにその中を通らせた方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。ファラオとその軍勢を足の海に投げ込まれた方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。イスラエルの民に種を生かせた方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。強大な王たちを打った方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。力ある王たちを滅ぼした方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。アモリ人の王シホンを滅ぼした方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。バシャンの王オグを滅ぼした方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。彼らの土地を修行として与えた方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。しもべイスラエルの修行とした方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。低くされた私たちを御心に留めた方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。敵から私たちを奪い返した方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。すべて肉なる者に糧を与えられる方に感謝せよ。慈しみはとこしえに。天にいます神に感謝せよ。慈しみはとこしえに。はい、感謝します。26の感謝が書かれていますね。一番最初の方は神様ご自身に感謝しますと言っていますね。それからその後は自然界を通して来る神様の恵みをもって感謝しています。そして10節以降は過去の歴史において表された神様の恵みを思い出して感謝していますね。16節のところなんかはイスラエルの民に荒野を行かせた方に感謝せよ。ここはね本当に苦しみのとこだけども苦しみに見えることにも感謝していますね。はい、感謝することがないですっていう方はこの詩篇でも読みながら感謝します感謝しますと言ったらいいんじゃないかと思いますね。で私は去年一昨年ぐらいから、感謝ということで語ることが多くなったんですけども自分の生活の中でも、祈りの中でもね感謝しますということの素晴らしさというのをすごく、体験するようになったんですね。で、今日もまた感謝について話したいと思うんです。みんな法殿の教会に来る方々がいつ顔を見合わせても感謝ですね感謝しますと言えるようなそのような教会になれたらいいなと思います。そしてね前の時も言ったんですけれどもその感謝っていう言葉を使ってその感謝っていう言葉が、水に対してもすごい大きな影響を与えるっていうお話をしました。水は答えを知っているっていう本で書かれているんですけどねコップ一杯のところに、それに向かってね感謝します愛しますっていう言葉を投げかけていると、その水の結晶がきれいな六角形になるんだそうですね。そして、その水を飲むと私たちの体に免疫力がついて健康になるそうです。今水はとってもいいですってたくさん飲むと認知症にならないし体にもいいですことがよく書かれていますけど飲む時にね神様感謝します感謝しますって言ってその水を飲んだらもっと私たちの体に良くなると思いますね。でそれと反対にイライラをぶつけたり水に向かって悪口を言ったりするとそのきれいな結晶が崩れてしまうそうです。でその水も人に害を与えるような水になってしまうってだから本当に気をつけたらいいと思いますね。で面白いことに水の上にサタンっていう言葉を書いておいておくとやっぱり水の結晶がもうめちゃくちゃになってしまう。でもその上に、
愛とか感謝っていう言葉を置くと、また水の結晶が元に戻ってきれいな六角形になるというんですね。で、愛と感謝とどっちが水に良い影響を与えるかって言ったら、感謝の言葉の方が水に対してすごい影響力があるようです。愛よりも2倍のその影響力があるって書かれていました。だから感謝っていうのはね、本当に言葉だけでもすごい力を持ってるんですね。で、私たちにさっきも沸かして言っていましたけれども、心が平安になりますって言われていましたけれども、その心だけじゃなくて体にも私たちの健康にもとても役立つものです。だから口癖のようにね、感謝します感謝しますっていうことは、それだけでも本当に素晴らしいことだと思います。で、毎日毎日本当に、大変なことや心配なこととか不安なこととか必ずあると思うんですね。で、私のところにも、たくさんメールが来ます、電話も来ます、もういいよっていうぐらいいろんなそれぞれ違う種類の悩みの文が来るんですね。で、一緒になって本当に右往左往してしまうものなんですけれども、でも最終的にはみんなね、いい方に解決されて、良い方向に向かっているのを見るんですね。でも、そのやってくるいろんな問題の中で苦しんでいる時間がね、なるべく短く、恐れや不安や心配や焦りの時間ができるだけ少なくなるにはどうしたらいいかなって思うんですね。そこで、神様は私たちにいつも言っているんですね。私は全てを知っていますって神様はいつも言われています。このトラクトの中に、チラシの中にも書きましたけれども、神様は私たちが座るのも立つのも、それから私たちが何を考えているのも、それから歩くのも伏すのもみんな知っているよって神様は言っています。で、後ろからも前からも神様の御手を置いていてくださるって言うんですね。私はあなたたちの全てを知ってるよ。それから私の許しの中で全てのことはなされているんだよって神様は言っています。小さなスズメが1アサリオンで売られているではないかって。だからその小さなスズメ1羽が落ちるんでも私の許しがなければ落ちないんだよ。だから私の許しの中で全部起こっているんだよって言っています。それからどんなに辛い苦しい状態、悲しい耐え難い状態があったとしても、私はそれを万事益に変える力を持っていますって言ってますね。それからまたそれらのことはあなた方に必要だから起こるんですよって言っています。丸4のとこを見ますと、ヘブル12の6、なぜなら主は愛する者を鍛え、子として受け入れる者を皆鞭打たれるからである。あなた方はこれを鍛錬として忍耐しなさい。神はあなた方を子として取り扱っておられます。神様が、あなた方に必要だから通してるんだよって言われているんですね。だから私たちの生活の中で起こってくるさまざまな出来事、嫌なこと、辛いこと、悲しいこと、不安なこと、心配なこと、それは、私たちを愛して一人子であるイエス様をねの命さえも与えてくださった神様の知っていることであって、そして神様が許しておられることであって、そしてそれらは神様にあって万事が益になることであって、そして必要だから通してるんだよって言っていますね。で、そのことを本当にしっかりと覚えていてほしいんです。それが分かっていると、いろんな問題が来ても本当に心の中に大きな平安がやってきます。で、それを知った上でさらに神様は言われるんですね。すべてのことに感謝しなさいって。これは私の命令ですって。私の命令に従うとき、あなた方は祝福を受けるんですね。で、私はこの感謝をしなさいということの中でいつもね、一つ疑問があったんですね。
それはね、すべてのことに感謝しなさいって書かれていますね。それはどんな状況であっても感謝する、どんなことが起こっても感謝しなさいっていうことなんですね。人間が自分にとって喜びのことだけじゃなくて、自分にとって悲しいこと、受け入れがたいことでも感謝しなさいっていうんですよね。これが病気であっても、交通事故であっても、それから家庭が不安になったことであっても、子供の問題で心配なことが起きたとしてもね、思い通りにことが進まなくても、でも神様は全てを感謝しなさいと言うんですね。で、神様が感謝しなさいって言うから感謝しますっていうことができると思うんですけれども、なんでこういうことを感謝しなくちゃいけないのかっていうのがやっぱり心のどこかに残ってしまうんですよね。でも神様は言っています。いろんな悪い状況があるけれども、その全てに感謝しなさいというのは、その悪い状況をそのまま、悪い状況がそのままそれでいいんだよって神様は言っているんじゃないんですね。さまざまな感謝できないその状況の中でも神様の御手があるということ、そして万事を益にしてくださるということを私たちが信じるから、その問題がどんなであってもこれは神様が関与されていて益にされるから感謝なんだって、そして受け取るんですね。神様は本当に私たちを愛してくださっています。一人子さえも惜しまないで私たちのために捨ててくださいました。そして神様は私たちにいろんな計画を持っておられます。愛するがゆえにいろんな計画を持っていろんなところを通らされる。だから仮に私たちがどんなところを通ったとしても、それは神様の関与されることであって、神様が必ずよくしてくださることであって、万事を益にしてくださるんだ。だからこの悪いことも神様感謝しますって言うんですね。で、悪い状況や悪い状態を神様に全く委ねるときに、そして感謝するときにね、神様の力がそこに働いて悪の力を無効にし、打ち破り、神様の力が流れて私たちの益となるように、してくださるんですね。私たちがいろいろ考えなくても神様の方でそのように働いてくださいます。で、大事なことはね、その悪い状況は神様のご支配の中にあるんだって、主の計画の中で取り扱われ、主が益にしてくださるんだって、でそういうふうに今の状況を認めることが大事なんですね。でそれゆえに感謝できるんですね。で、私の場合それでね、病のことも神様感謝しますとか、この問題も感謝しますって言って、その後になんで病の癒しを求めて祈るのかって思ったんですよね。感謝してるならもうそのままでいいんじゃないかって。でもやっぱり癒してくださいとか私たちは祈りますね。それはどうなんだろうって思いました。そしたらね、それがその全ての状況を神様に委ねた後で、神様にでも私はこうしてほしいんですっていうふうに素直に自分の願いを言ったらいいそうです。そしてそこに働く、悪いものが取り去られてスムーズに神様の技が起こされるようにお祈りしたらいいっていうんですね。だから絶えず祈りなさい、そして全てのことに感謝しなさい。だからもう感謝した後、そのことが神様のご計画がスムーズになるように私たちはいっぱい祈ったらいいんですね。他の全ての問題もそうですね。だからいろんな問題が起きた時に神様の御手を認めないで、その問題の解決だけを求めて祈る時はしんどいんです。その問題がサタンの力の方が強くなっちゃって負けてしまうんじゃないかとか、そういういろいろな葛藤があるからね、神様がその問題に関与していてくださり最善をなしてくださるんだっていう、その問題を神様の御手に委ねないで、その問題だけを祈ると私たちは疲れてしまいます。でも神様に全てを委ねて感謝して、そしてその問題のために祈るとき、私たちは、楽に祈ることができるんですね。これは本当に不思議だと思うんです。不思議だと思うんですね。はい。
で本当に、わけが分からなくても感謝しなさいっていうのは神様の命令ですから、それに従う時神様は勇気に導いてくださいます。はい、で、だいぶ感謝の習慣がついてきている人が多くなってきていますけれども、私たちはどうしてもつぶやくことが多くなっちゃうんですね。それがつぶやく習慣ができてしまって、そっちばっかり目がいっちゃうんですね。でもそこに神様がおられるんだ、神様が関与してくださるんだって思って、本当に感謝の習慣をつけるように、していってほしいと思います。自分が幸せになりたいと思ったら感謝してください。心に平安が欲しいと思ったら、感謝してください。そうするとそのような方向に行きます。誰でもね、人からね、批判の言葉とか、否定的な言葉とかつぶやきとか不満の声を聞くのは嫌ですよね。そしてそれ吐いたことをまた自分も聞くわけですから、耳が聞いてますますマイナスの方向に進んでいってしまうんですね。で、神様もそういう言葉を聞くのは嫌です。神様感謝しますと言ってほしいんですね。神様は、感謝は神様を喜ばせますけれども、不平不満はサタンを喜ばせてしまいます。サタンの働く足がかりを与えることになりますから、感謝の方向に行ってほしいです。で、私はいつも2冊のノートを持っています。一つはね、鳥なしの祈りのノート、もう一つは感謝のノートです。これはとっても励みになるんですね。鳥なしの祈りのノートには皆さんの名前が全部書いてあります。北大阪の兄弟姉妹の名前も書いてあります。何回か教会に来たことのある人たちの名前も書いてあります。そして、ずっとその方々のために祈ってます。ある兄弟も教会の人の名前を書いて、問題を書いて祈ってくださっている方がおられました。感謝します。で、そしてその人のために祈れた時は印をつけますね。問題がある人のところにはたくさん印がつくんです。祈った印がね。それでこう見て全然印がない人の場合は土曜日に、ほとんど祈れるようにしています。で、もう一つはでね、そういうのをつけとくとね、本当にその方に愛が湧きますし、こう1週間ぶりに会ってもとってもね、いつも会ってるような感覚でいられるんですね。で、もう一冊は、蒼天の時に、感謝のことを思い出して書きます。どういうことが感謝です。誰さんが教会に来れて感謝でした。奈良さんの問題が良くなって感謝でした。なんかそういう全てのことを書いていますね。そうするとね、今まで恵みと感じ取れなかったことも改めてね、神様に感謝することができるようになるんですね。そして忘れてしまうような恵みもね、再確認できるんです。これは文字にして書くっていうことはとてもいいことだと思います。皆さんも、作ったらどうかなと思います。ついでに鳥なしのノートも作ったらどうかなと思います。で、我が魂を主を褒めよ、そのすべての恵みを心に留めよってありますから、神様からいただいた恵み、また兄弟姉妹を通していただいた恵み、それら、みんな、覚えて神様に、感謝していったらいいと思いますね。神様は感謝しなさいと命じておられます。感謝することには本当に私たちが考えられないような不思議な力が流れていきます。本当にね、感謝します感謝しますって言うと心が本当に変わってくるんですよね。で、感謝はね、絶望を押し抜けて本当に希望を引き寄せる奇跡の力を持っていると思います。掛け算とか足し算のようにね、感謝すればするほどそこに祝福がやってきます。反対につぶやきとか不平とか不満愚痴は受ける祝福まで失ってしまいます。はい、心配とか愚痴とか不平不満の悪い習慣が断ち切られて、本当に感謝の習慣がお一人お一人のお中に確立されていきますように祈ります。心からどんな状況の中に置かれても神様感謝しますと言える思える信仰者になれるように皆さんお一人お一人を祝福します。はい、じゃあお祈りします。天のお父様、感謝という言葉にはものすごい力があります。
神様ありがとうございます。そしてイエス様、感謝しなさいとあなたは私たちに、命令されています。感謝をすることによって物事が本当に変わってくるからです。天のお父様、すべての問題あなたが知っていてくださり、あなたの許しの中で行われ万事益に変えてくださり、あなたにとって必要だからと神様が言っていてくださいますからありがとうございます。今大きな問題に当たっている人、病に当たっている人、苦しみの中にいる人、神様どうかその方々が神様あなたに感謝することができ、そのところから本当に、解放され心も楽になっていくことができますように主を導いてください。お一人お一人を祝福します。イエス様のお名前でお祈りいたします。アメン。